人生はすぐに変えることができます。私は2006年に仕事中の事故で右足を膝下から失いました。変化というものは自分に良い機会を与えてくれます。私は怪我から2年で陸上の世界クラスの選手になりました。来年の夏、私の国ではとても大きな大会があります。応援してくれている日本人の前で世界でどんな戦いができるかを披露したいと思います。できる限り最大の努力をしていきたいと思います。チーターで短距離と得意な走り幅跳びでの準備が整いました。